はようございます。研究です、ほんまに。うん、あのネタとかじゃなくて、もう、ま、マジで行きます。おはようございます。もう小1時間でブワー用意して、もう、はい、いや、寝てない寝てない、もうそのまま行く。で、新幹線で寝るわ。大忙しよな。なんとか一泊までで勝負つけるぞ、頑張ってな。ちょっと待って、 BGM どれにしよう。今から新大阪向かいます。緊急です、おはようございます。まだ見つかってないです。今ある社長とも連絡ついてるけど、うん、まあ今から出たら多分始発付近に飛び乗れるから、うん、あ、おはようございます。あ、おはようございます。待って、なんかこれ向き変やな。せやな、一泊でなんとかなったらええな。うん、まあ多分そのぐらい台のやつには飛び乗れるから、まあ、結局のところ品川か東京か問題はあるけど、まあちょっとその辺はな、なんかあのスマホ見ながらあれするわ。どうせどっちで降りてどっちで乗っても、あの何そこまで時間変わらんから、言うたら、え、何で行くかわからん俺。あれ、俺タバコどっかやった？嘘でしょ、いきなりやってる。あ、あるわ、ライター忘れた。嘘でしょ、いきなりやった。いきなりライターやった？嘘やろ。あ、あったわ。いや、車で行かん、新幹線で行く。新大阪まで、何あれで行って、車で行って、うん、で車は新大阪で、品川のがやっぱ乗り換え楽やねんな。もうそれで行くわ、時間どうのこうの。始発6時過ぎ多分。シャワーしてない、もう向こう着いてからすると思う多分。あ、まあ、とりあえず向かいます。いや、駐車場2000円やで、2000円。安い。タクシーで行ったらもうえらいことになるわ。今から行きます。とりあえず新大阪向かおうと思います。レッツゲリロ、あ、ちょっと待って、延長チケット買う忘れてた。ちょっと待ってな、延長チケット買うわ。うわー、延長代が、延長代が、11枚買っとくか。 OK、 延長代11枚買った。4万円分も買うわけないやろ、アホな。 A 番だったらお前溶けるだけやぞ、お前やめとけよ。しっかりリスクヘッジは取っていこう。11枚買った。さあ、新大阪行ってからの足はなんか、まあ R 社長迎えに来てくれるって言ってるしな、言うたら、うん、そう待っといたらええんちゃう、言うたら水戸駅って言われてるから、うん、いや、1消して0にすんのめんどくさいから。ちょ、これじゃないって BGM、 ちょ待って、 BGM これじゃない。いやいや、エヴァにはならんけど、なった時に100枚も買ってたら意味ないやん、うん、もったいないやろ。あ、これよし、行こうか。じゃあ水戸に向かって出発します。レッツゲリロン。音うるさ、音うるさ。このぐらいでいいか。いや、観光とかしてる多分余裕ないよ、絶対段階やからな。よし、行くぞ、新大阪まで行くぞ。新大阪まで行くぞ。え、あ、おはよう。
今日寒いな、うん、新幹線で熟睡できるかな。新大阪までもう混んでないからな、思ったより早着きそう。いや仮眠も新幹線でする。で現地着いて風呂、うん、風呂どうせあれやろ、駅付近にさなんかあるやろ。1時間ぐらいで行けると思う、多分、1時間たつくやろ。で、多分あれちゃうから、もう始発前にチケットとか買えるんちゃうかな、わからんけど、そやな、弾丸で用意した、もうババババババって、もう最悪足りひんもう買おう足りひんもう買おう、うん、帰りも新幹線。あ、まあ心よりリスナーさんとかが大阪まで送るよとか言い出したら話変わってくるけど、うん、まあないやろ。うん、なんかあのシャカシャカ持ってきた、うん、あ、おはよう、よおはよう、素敵な朝だね。大技研や、うん、まあこの時間まで見つかってなかないってことは、うん、まあもう間違いないやろ、見っからんやろ、うん、いや急展開ですね、うん、急展開ですわ。まず行って何できるかは分からんけどな、うん、まあ R 社長の希望としましては、ちょっと俺と二人きりでお母さんと喋ってくれやからさ、うん、早やろ、今日は早やろ、うん、まあ、ちょっと現地調査、はい、現地調査やろう、スーパーフッカルやろう、うん、どうやってでも新大阪まで行こうかな。いや、それはちょっとわからん。ちょっと R 社長と合流してからやな。うん、R 社長寝といてよ。うん、寝といてよ、ちゃんと。うん、いや、それも不明やね。なんかな、いろいろあるみたい。どうやって行こうかな、新大阪。中間だ、走っていって堤防沿い下るか、うん、それで行くか。あー、寝えへんねや、昼夜を問わずに捜索作業か、精が出るね。まさやな、道は詳しいな、毎日走ってるからな。予定では18が産婦人科っつってたから今日じゃないの、うん、いや、いや、ちょっとその人話聞いたら和歌山からって言ってるから、うん、それで和歌山から来てもらうわ、エグすぎるやろ、言うたらかわいそうやろ。もうなんか近所の人とかやったらあれやけど、うん、和歌山から来てもらうわ、壮大すぎるやろ。あ、そうなんや、いや、茨城まで行ってまうわ、うん、いや、ほんまだ、ファニー TV かよ。せやな、産婦人科も行かなあかんよな、うん、新幹線のチケットは別に行ってから買えるやん、うん、平日やのに余裕やろ。しかもあの始発付近やしな、うん、余裕やわ。まあさ、それが6時でも7時でもええやん別に、うん、まあ昼ぐらいに着いたらええね、うん、
いやほんますごいよな。まあ、病院とかの前とかもかな。いや、茨城県まで行きます今から。あの新幹線でね、いや今んとこなんもない、なんもない。八尾空港なんか飛行機飛んでへんやろ。いや新幹線で行くよ。あ、おはよう。だからこの後 4,5 時間は放送つかへんからな、移動やから。うん、いや分からん、どこ行ったやろうな、お前な。いや心配だね。うん、あ、常磐線な、オッケーオッケーそれはさすがにないやろ言うたら、うん、あ、お疲れ様です。あやねちゃん、お疲れ。まあ留守番も何もないよ、何も言うてない。あのネズミのことだけ LINE 送っといた。眠いね、眠いね。なんでなんかな、あれな、ネズミな。新大阪から、いや、ちゃう、5時間ぐらいかかると、茨城のその水戸っていうところまで。いや、許可なんかいらんよ、俺の行動に。いらんって別に。ああそうなんや、いい。まあ餌は多めに。いや、うんことかじゃない。あ、お疲れさんです、サウナさん。あ、茨城行きます、はい。ああ、なあ、いらん、許可なんかいらんよ。いや、新幹線で行きます。車はさすがに。ああ、水戸来たら会えるで多分。水戸に昼ぐらいにおると思う。うん、新幹線で行く。新幹線と特急で行く。せやな、助けに行こうぜ。なんか分からんけど、何しに茨城に。いや、なんか R 社長の奥さんがちゃんと行方不明。で、これはなかなか一大事やろ。妊婦やしさ、結婚したてほやほややしさ、どうなってんの逆に。あれ、またライターどっか行った、ライターどっか行った。まあまあやばそう。いや、岡山じゃないっすね。あ、せやな、両方行きます、はい。ちゃんと行方不明や。あ、どうしようもない。手がかりゼロやな今。見つけるよ絶対。え、席入れてない。いや入ってたやん、住民票見たら入ってたで、ちゃんと妻になってたぞ。いや、妊婦やのにどこ行ったんかな、ほんまにな。いや、綱じゃない、妻。誰が綱やねん。やめろ。ちょ、ライターどっか行った。ライターマジでどっか行った。入ればあんのにライターどっか行った。なんでや。
いやライターどっか行った。マジ？嘘でしょ。ライターどっか行った。マジで？ゼロワンガッキー。ちょっと待って、ライターどっか行った。もう。あ、あったわ。ポケットに入ってた。うん、ポケットに入ってたわ。タバコに入れとこう。よし、これでバッチリや。エルメス盗まれてんや。俺もジャラジャラしてるから。いや寝てないよ、寝てない。新幹線で寝る。うん、2個あってもすぐなくすから意味ない。新幹線で出ます。どうやって新大阪まで行こうかな。悩ましいな。いやさすがにしんどいよ。昨日も天体まみれ、今日も天体まみれ。うん、少しはマジで今日は家で雑談してるだけです。追われる思ったのに全然無理やったな。せやな、タバコ我慢するわ。いやもう朝一の乗る、うん、もう朝一付近の乗る、6時過ぎぐらいから確か始発あったはず。ああそうそう、だからあと1時間ちょっとやわ。せやな、庭の様子も見てくるわ。うん、あ、せやで、三笘、いや乗り継ぎの前にあれ喫煙所入ってす。喫煙所はあるやろ、ホームに。あの東京駅とか品川やったらなかったっけ。あるやろ。いや東京駅のホームはあったで、一番奥に。うん、あるある。新大阪もう始発で乗れるとは思う。新幹線で配信できひん。最悪 TikTok でつけるか。うん、無理か。いや無理やな、やめとこう。 TikTok 新幹線行けるけどな。意味ないわ、喋られへんし、しかも電波も悪いし、やめた。常磐線まで帰るよな多分。水戸駅って調べたら、あのうんなあ、せやんな。それでもう買うてもうて、うん、なあ出るよな。うん、でそうするわ。山田も行方不明だったらめっちゃおもろいけどな。あ、せやで仲いいよ。うん、知り合いよ、もちろん。当たり前じゃん。雑談で毎回書かれてるけど、いや知らん、何でもええちゃう別に。やばい、ガソリン半分なった。あーガソリン半分になった。まあせやな、いろいろもらってるからな。うん、お、それがびっくりや。うん、それが衝撃やわ。こういう関係ないと思われてるやん。
ファンタ、ガソリンファンタあるわけないか、うん、あるわけないか。うわ、サウナさんナイスパン、いいよサウナさん、いいよ。あ、品川駅も、あ、出口出られへんわ、俺乗り返せなあかんから、うん、駐車場あるよ、あの1日2000円で止めれるとこある。あ、確か2000円やったと思う、1日。まあ、1日無理やから多分 2日分で4000円かで止めれると思う。サウナさんパオッケー、いいよサウナボーイさん、いいよ、うまい、ナイスアプローチ、いいよ、すごいいいよクマ、うん、あ、コンコース内だから滑んねや、いい、あ、そうか、ありがとう、いいこと教えてもらった、品川で乗り換えやな、それだけ頭入れて新幹線乗って寝るわ、うん、今新大阪向かってる、今どこかって言われたらどこやろ、門真ぐらいじゃん、ぐらいやな、うん、いや、中間中間、新幹線乗る、もうええわ、今回交通費宿泊費大赤字で行くわ、あ、まだ鶴見か、大赤字で行くわ、頑張って取れ高の先へ向かうわ、眩しい、いや、すいません、足りません、すいません、全然足りません、足りてません、助けてください、やろ、眩しいやろ俺、あ、最近、いや、やばいで、忙しさレベルマックスやで、ほんま、やっと炎上の火消し終わったとこやのにな、うん、まあ勘やな、どう探すかって言われたら勘やな、勘、うん、あとノリ、うん、いやいや、運転せえへん、運転せえへん、もう新幹線で行くことにした、さすがにな、8時間やってから運転はきつすぎるわ、あ、花が生理の時は5000円のアイテム投げたら治るはず、うん、妊娠3ヶ月って言ってたな、うん、3ヶ月らしいわ、そんなもんなんじゃない、せやな、やっぱアイドルの感はエグいよな、帰りはもう抜け殻やな、結構自信ある、まあでも一泊はするからさ、うん、帰りやばそうやな、合わせて戻ってまた東京行く、うん、その予定、ちなみに合ってますね、それですね、はい、戻ってきて領収書終わらして東京行く、ファンタローは、ネズミ係、まあらしいよな、まあ読み上げしっかり聞いてるからな、コメントは全部拾えるよ、
ぱ一流よね。いやー、なんありそうやけどな、結構な。そんな簡単ではなさそう。だって多分かなさんもさ放送見てると思うで、多分どうにかしてでも、うん、で俺が向かってんの分かっててもまだ音信不通ってことは、まあ完璧に何逃げてるよね、うん、か誰かに拉致られてるか、うん、パンツは多い目に持ってきた、一応うんこ漏らすから。まあせやな、俺もうわ、うん、もう完璧に逃げる意志のもと逃げてるわ、うん、うん、まあ見れるわな。あー、ありがとう、いいよパオン、いいよいいよ、どんどんくれたらいいよ金銭と、うん、せやな、うんこ対策はしてるな。いや、本名載せたのは悪いやろ、知ってるけど。よっしゃ、12個ナイス、いいよ。M さん、いいよ。めぐちゃん、どんどん行こうね。あ、そう、リアルうんこ対策一応してる。下痢したあれやから。いや、見つからんからもう直接行くことにした、うん、いやー、そんな辺もわからん。もう何、新幹線飛び乗り。せやな、森も見に行った方がええかもな。あ、ヘッドライト忘れた。まあいいか、ヘッドライト持ってきてもな、重いしな。うん、うーん、いや、あかんねえ。あの、車で行かへんからさ。うん。しかも俺は、最悪マックス2泊までで帰ってこなあかんからさ。うん。あ、任しといてよ。カレーにうんこ食ってきたるよ。うん。マジで片道、結局新幹線でも4時間以上かかんねえな。うん、財布持ってきてる。うん。まあ、お金は全然入ってないけど、ないから。うん。お金はちょろっとしかないけどさ、まあ片道分ぐらいはなんとかなるわ、うん、いや、分からん、まあ見っかればいいけどな、うん、かなさん放送見てたら連絡して、じゃないと俺新幹線飛び乗っちゃうよ、うん、かなさんできたら新幹線飛び乗るまでに、あの、R 社長に連絡して。あ、うん、日焼け止めも香水も両方持ってきた。あ、バスで帰る。いや、バスでいいやつで。あー、そういうのも別になしではないな。でも予約の取り方とかわからん、俺やり方わからんね。そういうの予約の取り方わからんねん。いや、手伝いでもちろん。ヤバスのいいやつな。ただ、そう予約の取り方わからへん。なあ、めんどくさい。もうええわ。いや、ええわ、めんどくさいわ。新幹線とか早いでしょ、ほんで。結局のところ。で、これ左か。ああ、うん、タバコ臭いで俺。さあな、見てたらな、何かしらの連絡はなしてほしいけどな。リニアはまだやろ、まだ先やろ。嘘、
こ10トン車通んの。マジですげえな。そう、新幹線で仮眠する。で、向こう着いてうまいこといけば風呂、うん、まず風呂、うん、で整えて R 社長と合流でいいんかな。うん、あ、うん、鳥貝の方来た。でこの左曲がったあれちゃうの、新大阪の方行けるんちゃう。ここ左曲がってヒューって行ったら新大阪の方ちゃうの。ちゃうの、ヒューって言ったらいけんちゃう。あー、なんかこれでいいよな。もう変に大阪市内信号まみれよかさ、堤防沿いブワー走った方が早いやろ。ちゃうの、大回りやけど早いやろ多分こっちの方が。ちゃう、結構自信あんねんけど俺、こっちの方が早い。なんか今猫死んでたな猫死んでたな。あ、嫌なもん見たぜ。あ、今のイタチか。まあどっちでもいいわ。ロードキルってやつやな。え、いや、このまんま逃げたら結婚詐欺ってことになるって言ってたけどな、アウル社長が。これどっちやろ、左行った方が早いかな。右行ったらごちゃごちゃしてんもんな。信号無視してません。黄色で余裕で停止線超えてました。知ったかしないでください。いや、イタチは死んでたね、どう見ても。うん、いや、だからあれやろ、このまま逃げられたら結婚詐欺ってことなんかみたいな、うん、いや、自分の足でおらんくなってんね。ああ、いや、妊婦やで。ああ、妊婦。もちろんちゃんと妊婦。いや、もう逃げたらな。いや、わからん。マタニティブルー。え、ちゃうやろ、このまま勝手に離婚届出されたりとか、何、逃げたらやろ、男と何駆け落ちとかしたらってことやろ。いや、探すね。うん、探すね。探しますね、頑張って。目星はまあそこそこついてるらしいわ。いや、俺元気っすね、めちゃくちゃ気合入ってるっすね。どれだかイコール命なんで、ね、いや、せやで、 R 社長ももうメンヘラなってもうてさ、もうツイートしまくるよな。怖いよな、あれが。やっぱガチ感あるよな、やっぱり。いや、あれ中村じゃないね。せやな、まずはな、なんか見てたらな、連絡入れてほしいけどな。じゃあ俺茨城行かんでええねんけどな。茨城って電波あんのかな、田舎やけど。あんのか、よかった。ギリギリあるか。ああ、いや、すまん、なんか田舎の方やから電波あんのかなと思って、ちょっと不安になるよね。いや、向こう行ってラジオしか放送つけられんかって嫌やん、やっぱりな。まあさすがにあるか。いや、なんか警察に言われたらしい。犯
巻き込まれている可能性があるからとか言われたんちゃう、知らんけど。それはR社長に聞いてくれ、会ってから。いや、ええよ、ゆっくりでいいよ、危ないから。俺もあんま寝てないし。ゆっくりで、ええですよ。あ、何も見せないの。嘘でしょ？じゃあ水戸で腹ごしらえせなあかんわけか今から。まあ、新大阪なんかおにぎりとかあったらおにぎり買うわ。じゃあなんで携帯止めてんやろ。あ、コンビニも。そんなヤバいとこなんや。でそんなとこに住んでんねやろ。お父さんとお母さん連れて名古屋に引っ越したらええのに。大体分かっ、いや知らん。最悪水戸からどうしようか。まあある社長来んの待っとくしかないか。まあせやな、車なかったら不便よな。そやな、妊婦やからな。いや、台本やったらあれやろ、もう出てきてちゃんちゃんで終わりでいいやろ。俺があれやで茨城まで行くねんで、もうそれが台本じゃない理由やろ。そんな台本のために茨城まで行かんで。うわ、なんかそれもあるかも、パッチさん。それもその説もあるかも。いやいや、こんな荒くたい台本書かんわ。あとうちは台本やらへんすよ基本。やらないっすよ。おお、なあ、なんかシェルターとかもありそうな気してきた。ないか。なあ、なんかな、シェルター説出てきたぞ。それあるかもワンちゃん。よいしょ。いや、R 社長が15万だか20万だか渡した後らしいわ。せやな、新大阪までもう10分ぐらいやな。まあ逃げていることは間違いない今のところ。おそらくは。新幹線で行く。新幹線で行くよ。ああ、そうか、ほんまや。それ説もあるかも。だから親も隠してるとか。なんかお母さんが来るかもとか言うてたやん、ある社長。話ちょっと変わってきたかも。どの道行かんのしゃあないな、どっちにしてもな。まあ一回 R 社長のお母さんに聞いてみるわ。一回な。いや分からん、そんなさ、収録時中見てるわけちゃうし分からん。
んまや、あっちゃこれは厄介ですな、厄介でございますな。いや、R 社長が言うにはかなさんがお母さんに DV してたらしい。携帯持って歩いてるらしい、いや、なかなか違う考察が出てきたな。まあええよ、現場まで行くわ。とりあえず足取りを追ってみるわ、自分なりに。これ右やな、新大阪行くやって右やな。もう着くで、新大阪着きますね。まあせやな、シェルってたら無理やな、そうやわ、シェルターやったら携帯止まってるもありえるよな、止められてるもん。ちょ待てよ、これまっすぐ行った方が早いんか、新大阪やったら。せやな、まっすぐやわ、まっすぐ行ってくぐって左か、くぐって左か。あ、やっぱり12日か、やっぱ様子おかしかった。こうちゃん、こうちゃんの枠で何やったっけ、R 社長と別れて元彼に戻りたい、子供も産みたくないって言ってたのが12日、はい、はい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 、そういうことよな、言うたら。で、他の枠でもそういったコメント書かれててんな、確か。ああ、マジマジマジ、そう、それは他のとこでもやね、確か。これ左か、ほんでもう一個まっすぐやったっけ。まあまあいけるか、別に、まあまあええや、いけるか。あー、せやで。だからなんかそう、十分何いなくなる大義はもうそこであってん、でもお金はもらってて、あ、マジで妊婦やったら入所早い。いきなり来てこうちゃんのコメントに実は癒されてました。本当は産みたくない元彼のとこに行きたいやろ。ほら、やっぱりそれはな、多分な、さすがにな、茶番で自演とかではないと思うね。まあ行ってからやな、ちょっとお母さんに二人っきりで話聞いてみるわ、 R 社長の。お前の、俺もなんかそんな気する。しかももう NG で売ってきてる時点で確定やわ。やばいな、また壮大なストーリーになってきてしまったな。で、これ右行って、右行って、右行って、ちょっと待ってな、頭回ってへんわ。越えた方の駐車場を止めた方が安かってん、確か、あの高架。この高架を越えて降りた駐車場か。だから高架行った方がええねんな、これ。ちゃうかったっけ、合ってるよな。高架行って右巻いたとこの方が、ちゃうか、どっちやったっけ、ごめん、誰か。2000円の駐車場どこか知ってる ?24 時間。まあ、ええわ、もう、残るわ。これな、斜め行ったらあかんねえ。斜め行った駐車場ちょい高いね。あ、ほら、2300円やろ、ほら。これな、越えて、わざと越えて、ぐるっと回って、何わかる？ あっちが多分2000円やね。こっちはあかんねえ、高いね。いや、山田貧乏です。山田くんはだから今から新幹線で寝る。お前らも続き気になるやろ。ならへん、続き気になるやろ、もう現地行くしかないねん、もうな。
いやあかん、そう300円ってあれやで、2日分やからさ、言うて、わかる、言ってること1日分ちゃうから。なあ、せやんな、ありがとう、そうそう、ムックさんありがとう。そうやんな、降りて右で、ま、巻いていった、なんかあの下のところやんな、確か なんとなく覚えてんねんが、確か24時間2000円で止めれんねん。ここありがとうムックさん、助かるぜ、俺も不安。そう、この下のこの駐車場やな、確か、この辺やね、そうこっち側の方が安いんやて、じゃあ確か24時間2000円で1回ずつ上限やね、確か、節約していこう、今月予定納税あるから、もうマックス2泊までやから、今回でここは別に U ターン禁止じゃないから、こうか、こうね、よいしょ、ここや。ほんでどっちやったっけ、右やったっけ、駐車場どっちやったかな、右やったっけ左やったっけ、右やな、右や。でこっちの下が、いいよおばあちゃん行って、行かへんの、行って行って、おばあちゃんかまへんかまへん、ゆっくりでいいよおばあちゃん、気をつけてね、気をつけてねおばあちゃん。よしよし、ゆっくり行くぞ。あったあったあった、ここや、ここだわ、ここだて、ここや、ほら24時間、24時間まで2000円、繰り返しあり、 OK。 じゃあもうマックス、4000円でいける、もうしゃあないな、これはもう必要経費や。アウル社長待っててや、アウル社長、カナさん待っててや。で、せっかくやから、せっかくだから広いとこ止めとこうか。せっかくだから、いや、やっぱやめた、ちょ待って、やめた、なんでって、あの出口遠い、出口が遠いから、やっぱり入り口不現象、あの歩かなあかんから、今思った、自分の出口が遠いわ、せっかくやったら角取ろか、オセロみたいに、そうしよう、この辺でええわ。いや、値段よりあれやな、快適さやな、よし、これでええわ、到着で、また時間あるんで、まだちょっと時間あるんで、で、あれよな、ここの住所知りたい、知らん住所って言われても、とりあえず新大阪着きました、で、R 社長に連絡しとくわ、もうガチで行くでって、する R 社長もう一回連絡しとくわ、起きてるから。まあさっき LINE 帰ってきてたから、R 社長今から向かいますよって、明らかにタートスの近いし、相変わらずタップしてる前で、あれのななひかりもいいだからまだアイスやれアイスアイス、俺パッと見的ないいこと、あ、お疲れ様です、R 社長。とりあえず、新大阪着きました。で、まあ、とりあえず飛び乗って、まあ、早い時間帯のにどうせ乗るから、飛び乗って、多分5時間ぐらいで多分着くと思うっすわ。ああ、了解了解。で、水戸付近って、どっか、水戸駅付近ってホテルあります？なんか。ないかな？最悪一回、とりあえず、水戸付近で適当に探してみて、風呂だけ入るっすわ、僕、向こうで。いやいや、こっちと入ればいいやん。あ、いやいやいや、なんかこだわりあるんすよ。水戸付近で風呂は、その間、ある社長、ちゃんと睡眠とっといてくださいよ。
いや、セミ取ってるよ。寝てるよ、俺。あ、寝てます。水戸で一回、適当にお風呂だけ入って、で、そっからゴーするっすわ。また連絡するっすわ。うん。はい。まあ、ゆっくり、とりあえずゆっくりしといてください。すぐ向かうっすわ。ありがとうな。はい、失礼します。あ、そのすいません、風呂って風呂屋、風呂、そのそっちの風呂屋はええから言うたら、うん、そういう感じでシャワーは浴びたくない俺。うん、うん、行くぞ。あ、東横インとかあんの？落ち込んどるな。あ、こっちで入ったらええやん言うてたけど、うん、ちょっとさすがにな。いや、じゃあラブリーなホテルがいいな。ラブリーなホテルが。あ、水戸は駅付近にホテル予算ある？ OK。 じゃあまあホテル行って、うん、パパパッと風呂だけ済まして、うん、でそれ終わらしてからやな。だからまあ、あ、そうそう、ラブリーな方でいい。別にもうパパッと風呂入るだけやから、うん、誰も連れ込まんわ言うたら。いやいや、もうあれよ、そんなんもうあれよ、値段知れてるから。いや、グリーン車は無理。まあ、山田、グリーン車で行きなよ、ファンタとかやったらグリーン車乗る可能性あるけど、うん、山田、グリーン車乗れなよ、パーン、ファンタとかやったら乗るけど、うん、いや、それせんでよくなったらしい、うん、あ、トキワ特急のグリーン車は乗るかもせえへん、もしかしたら、うん、ただ東京まではグリーン車乗らん、うん、もったいなすぎる、うん、アカウントも自由に使えなくなったみたいなこと言ってたから、俺はお金か暴力に支配されてる。嘘でしょ。あ、ごめん、品川やったわ。新幹線禁煙、そう、常磐線な、うん、覚えた覚えた、うん、てかもう店員に聞くから言うたら、うん、あれやな、ほんま6時ぐらいしちゃうはずやな。オッケーオッケー。ああ、駅員か。まあどっちでもええやん別に、うん、意味分かればええやろ別に。かなさんがな、電話止まってなかったらな、電話止まってへんかったらな、あれやねんけどな、ほんま。まあ、もう一回 かなさんにもかけるだけかけてみるわ、一回。まあ多分意味ないけど。ああ、もう最悪始発付近やったらええからええよ、別に。うん、かまへん。最悪さ、携帯自体止まってても Wi-Fi あるとこやったら LINE 繋がるから、うん、かなさんにもかけ続けよう。あかんな、あかんな。もし可能なら返信くださいってとだけ送っとくわ一応。まあ多分止まってたら既読つかへんやろうけどな、うん、いやいや別に責めへんよ、責めへんよ別に。誰のことも責めへんよ俺は、うん、あ、シェルターやったらシム抜かれてる。あー、シェルってるパティーンあるか。で、ある日ひょっこり何あのちゃんパターンで放送ついて大暴露が始まんのか、どっちや、わからん。まだいろんな線あるよな。
な、自分の意思でおらんくなってんのはもう間違いないから、言うたら、仲良くない言うたら、全然別に悪くもないけど、俺は基本的にはブロックしてる、でさ、高いも示唆してたらしいからさ、ワンちゃんな、困りましたね、ほんまね。占い師に相談する、 OK、 専属占い師やってる、やってる、俺んとこの専属占い師、あいつ名前何やったっけ、金松専属の占い師、名前何、あいつ名前何やった、ヨミコか、やってるか、あいつ、やってないわ、やってないわ、くっそー、ヨミコやってない、今日に限ってやってないわ、ヨミコ、いやー、やっぱあれちゃう、カナさんのことを愛していたからとかじゃないのか、知らんけど、俺やったら自分の意思でおらんくなった女なんかどうでもいいけどなまあ人それぞれか、悪態ぐらいついたるけどな、カナさんは所持金 R 社長が渡した20万円か15万か、ボロクソ言うたるけどな、唾吐きかけたるけどな、もう髪の毛だるいわ、目に入ってしゃあない、このぐらいでいいか、いやー、マハール社長が言うには、カナさんがお母さんに DV してたらしい、まあ、それも明日聞いたらわかるやろうけどな、せやねん、そう、そんだけ持ってたらさ、高飛びできるやん、言うたら現金あるし、あ、おはよう、お、なんか来てるぞ、 LINE が、あ、香川くんか、これ、いやー、かけて落ちて、あ、思い出したよ、ね、20万らしいわ、あ、ホテルね、ありがとう、いや、それ何で持ってるかは知らん、いや、いつもあげてるんやろ、多分、俺とかにお小遣いくれんのと同じノリでちゃうんかな、やって R 社長が言ってた、いやいやいや、さすがにさ、山田を茨城にまで来て来てになるような台本組まんと思う、それやったら自分が組もう、あの人、それもしあれやったらさ、これ台本ではないと思う、多分ほんまに自分の意思でかなさんが何、行方不明、一月のお小遣い15万めっちゃええやん、最高じゃん、いや、それは今んとこない。105。おはよう、寝てないよ。今から水戸向かう。もう新大阪まで来たから、今。朝で今から行くよ。そんなもん、こんな大騒動。俺、仮に今日、これが北海道やっても行ってるわ。沖縄でも行ってるわ。こんなもん。かよ。あ、ありがとうございます、アルマさん、助かります、え、草で弁当持ちはちゃうやろ、捕まったことないはずやぞ、10時は早すぎるな、
全然おらんなまだ。うん、一泊やな。うん、勝負は一泊でつける。あ、社長のとこ行くんや、10時に。みーこちゃんもおんねや。うん、いや、なんか、まあまあ打撃を加えてたらしい、お母さんに。うん、まあ、それはな、ちょっとな、聞いただけやか知らんけど。いや、それは多分始発には乗られへんと思う。多分グダグダやって始発には多分乗らんやろな。で品川駅やからな、俺も乗り換えめんどくさいから。うん、え、品川からやったら乗り換えせんでええねんな、確かな。ちゃうかったっけ。品川からやとホームも近いねやろな。うん、6時15分望みが早い。 OK、 それ乗るわ。うん、まあまだ時間あるからな。40分になったら降りるわ車。間に合うか。十分やな。よし、じゃあまあそもう今のうちに用意しとくか。さっさっさーと、ちょっと待てよ、俺充電満タンにしときたいから BGM とか全部切っといて、まあスピーカー持っていっとくか。スピーカーも持って行っとくわ、珍しく。うん、スピーカー持って行っとこう。うん、スピーカーやっぱ持って行くわ。うん、いるかも。うん、いや、夕方にはなら、ああ、そうか。迎えに来てくれんのかなんなんか。うん、え、ちなみに、水戸から R 社長のとこ行こう思ったら、タクノタなんぼいんねやろ。1万ぐらいいんのかな。いれば持った。うん。あ、ありがとうございます、ちいさん。ああ、いれば持った。いや、いるね、いればは。うん、で、一見意味なさそうに見えてさ、ワンチャンバタフライエフェクトってあるから。うん、いれば持っていった未来と、いれば持っていかへんかった未来、多分めっちゃ変わってくると思う。うん、あんねん、そういうの。うん、いればいるね。うん、一見関係なさそうに見えて、もしかしたらいればで救うことになる可能性がある。うん、いるな。うん、絶対いるね。え、バタフライエフェクト。うん、うん、あ、そうか、バタフライエフェクトがわからんか、みんな。うん、あんね。そう、そういうこと。うん、あ、マンデラ効果もプロスペクト理論も全部関わってくる。うん、あるね、いればで救っちゃう可能性あるね。うん、大いにあるよ。うん、新幹線の中ではもう爆睡する。いや、ノストラダムスこそエセやで言うたら、うん、今日一面白かった。まあ、とりあえず水戸ついたら配信つけてブラブラするわ。音さも持ってきた、もちろん。うん、浄化したるわ、R 社長も。うん、うん、お、気をつけてって来たわ。うん、頑張っていくわ。うん、あ、ありがとう、これね。はいはいはい、品川乗り換えで行くな、俺。うん、品川乗り換えで行くわ。せやない。うん、いれば絶対いるよ。配信業ってやっぱ疲れるな。ああ、向こうに着いたら配信、向こうに着いてホテル見っけたら配信か。うん、風呂だけ入りたいな、向こうでな、ホテルで。うん、さっぱりしたよね。うん、うん、昼過ぎならまあ最悪ワンチャン R 社長、え、 R 社長の家の、じゃあ、かなさんの家の住所ってあったよな、どっかに。ちょっと待って、見とくわ。うん、最悪連絡つかんくなったら、あの、かなさんの実家まで送って。うん、勝手に行くから。うん、ち
ちょっと待って、ある社長の実家あったっけ、ちょっと待って見るわ、俺なんかで保存してんな多分、ちょっと待ってよ、 LINE ちょっと待って見るわ、一回バックアップ取ってんねん俺。あーうん、あるわ、大宮市っていうとこやろ、うん、住所あるから行けるから俺、うん、そういえばあるわ、うん、あるある、うん、俺はなぜだか R 社長の免許証を持ってるから、うん、これまで住所変更終わってるやろ、うん、行けるわ、もうそのままつけていこう、いや、ちゃう、もうとりあえず水戸で降りてって言われてるから水戸で降りる、うん、で、水戸で風呂入ってふぅ品川からの特急券は、品川で買うかな、分からん、なんか塗り替えとか遅なりそうやから俺ミスって、でその間タバコとか吸いたいし、うん、まあ、別にそれさ、着くのがさ10時19分だろうが10時半だろうが11時だろうがもう別に変わらんから、うん、でちゃんと今 R 社長と連絡ついてて、行くもう新大阪ついてるということは伝えてあるから大丈夫や、あタバコ吸いだめ効かへんな、無理やな、うん、もうええよ我慢するから、うん、あ、いえいえいえ、そんなん気にせんと、はい、パオーアザス、ほっとね、いつか一緒にチュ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 、オッケー、いいよいいよ、白雪姫、うん、なあ、手に聞いたわかるよ、さあ、用意するか、まあ、スマホだけはな、ちょっと充電満タンにしときたいからな、また、まあ、いけるか、93%、うん、まあ、どうでもいいよ、もう、八王子なんか、もう寄って暴れるしか芸ないから、うん、まあ、使うときは使うけど、うん、まあ持って逃げたっていう言い方は合ってるかどうかわからんけど、うん、まあ逃げたはもう間違いないと思うわ、今のところ逃げたでいいと思う、うん、あ、ないな、新幹線喫煙ルーム、喫煙ルームっていうか、あの何、喫煙所ない、もうちょっと下行くか、とりあえず、もうちょい下行くか、だからすいません、今のうちですよ奥さん、あのアイテム投げれんの、逆に、うん、今のうちですよ奥さん、アイテム投げれるの、このタイミングしかないっすよアイテム投げれんの、ええか、もう投げ忘れないか、ない、いや、それも分からへん、あ、おはよう188、おはよう、もうちょっと今から5時間ほど移動なんで、うん、はい、気をつけていきます、パオアザスミーの人いいよ、そう、うん、そう、新幹線満席にならん絶対、うん、あ、泣き忘れあった、空の人パオン、そうそうそう、続けていこうその習慣、うん、そう、ローの人2個パオン、そうそうそう、あ、ありがとうございます、ホーの人パオン、オッケー、いいよ、そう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 、続けていこう、うん、続けていこう、みんなで今月は割り勘やからね、うん、いや5時間以上やろ多分、うん、着いたら配信する、うん、着いてとりあえず風呂入れるとこだけ見繕ったらとりあえず配信つけて、あとなんぼで、あと5000円のアイテム12個うん、5000円のアイテムあと12個、うん、うん、ファンタ 2.5 回、うん、まあ寝れるな、もう疲れてるから多分寝れると思う今日は、うん、もう寝るよさすがに、いや満喫はやだね、うん、
要だね。寝てないよ、うん、まあ新幹線で寝るために寝てないもあるけどな、うん、まあ、とりあえず行きます。とりあえず向かいます。とりあえず向かいます。あー2個パンオン、ゴシゴシ、オッケー、いいよ、そういいよ、おまけでいいよ。緊張してきた、俺は全然、うん、おはようパンオン、オッケー、おはよう、いいよ、おはよう、もうそろそろ向かうで、もういい、アイテム投げ忘れない、投げ忘れないか、ほんまにないか、胸に手当ててみ、はい、クマパンオン、オッケー、いいよ、そう目の人ありがとうございます、投げ忘れないか、ほんまにないか、ほんまにないか、ガチでないか、しばらく行く、行方不明やからない、もうほんまにないか、あー匿名3名の人パンオンアザス、ほんとね、いつか一緒に淀川で花火見ようね、オッケー、そうそう、そう、もうないか、投げ忘れないですか、もう投げたくても投げられへんよ、もう今から移動やから、はい、行ってらっしゃい、ねえの人パンオンアザス、オッケー、そう投げ忘れない、ほんまに投げ忘れないか、はい、リンゴナイスパンオン、オッケー、そうそうそう、絵文字の人、そう投げ忘れないか、ほんまにないか、うん、気をつけて、はいパンオンアザス、オッケー、いいよ、そうそう、ミーの人、そう投げ忘れないか、みんなないか、ないか、お投げ忘れないか、ほんまにええか、ほんまにないか、ほんまにないか、ほんまに、うん、ほんまにないか、ないの、うん、ないのかい、投げ忘れないの、やるよ、ガンガンやるよ、そんな、うん、ないのか、ほんまに、おはよう、私茨城、おはよう、おはようございます、おはようございます、あのハイボールさん、お久しぶりです、おはようございます、部長さん、え、早っ、え、いけない、やる、うん、やる、早っ、みんな投げ忘れないかな、投げ忘れないか、もう投げ忘れない、すいません、急な急な、え、ありがとうございます、そう、そう、風の人ナイス、オッケー、いいよ、え、私やばいかもしれない、じゃあいけるか、いけるぞ、いいね、ナイス、お客さん、いいよ、うん、いきなり始まった、お願いします、いくで、無料アイテムから、はい、クマナイスパン、オッケー、いいよ、無料アイテムから、そう、風の人ナイス、オッケー、いいよ、いきなり始まった、いくぞ、はい、バーガーナイス、オッケー、いいよ、絶対勝つぞ、やばい、ちょっと待って、いける、おゆきさんに勝つぞ、やばいよ、お願い、はい、ニーコちゃんパン、オッケー、いいよ、部長山田さん、花火ナイスパワーオッケー、特命さん目の人ナイスオッケー、わーナイス、キューちゃん5枚ナイス、ありがとう、キューちゃん5枚ナイス、ありがとう、やべえ、絶対勝つぞ、無料から始めよう、いいね、ナイスオッケー、ありがとうございます、ありがとう、いきなりバトルナイス、ありがとう、無料アイテムから、よっしゃ、特命さん小人ナイス、ホール人パワーオッケー、いいよ、やべえ、誰もいないよ、私、風船ナイスオッケー、いいよ、いける、いける、まずは風船、いいね、KP メガホンから始めていこう、いくよー、どうした、いいよ、ナイス、メガホンも、ありがとう、みんなのアイテムで今日も越してこいよ、ありがとう、ありがとう、金さん、ありがとうございます、メガホンもこれいける、ありがとう、メガホンナイス、いけるぞ、ありがとう、まずメガホン10個ナイス、オッケー、いいよ、いいね、風船、メガホン、
シールの人ナイスよ。じゃがいもちゃんまで追いついていこう。ありがとう。いいねナイス。ありがとう。まずいいね。KP 風船メガホンからね。お願いします。無料アイテムもの。ドンキレクサス。レクサスレクリエーション。レクサスのレクリエーションナイス。ゲーム。投げてこう。投げてこう。金メガもナイス。ありがとう。あ、ムーキャメーキャメーの金メガ。やばい。私、一回だけね、山田さんってやったことあるんだよ。行くぞ。うん。セックスじゃなくてね。メガホンないよ。バトル、バトルね。ありがとうございます。ありがとう。あ、で、カツぞ。行こう。ありがとう。やばい。ポイントナイスパンオッケーよ。いけるいける。絶対いける。キュンちゃん、金メガナイス。宝石ナイスいいよ。そう。風船、いいね。KP、メガホンからお願いします。無料アイテムありがとう。超いいね、ナイス。ありがとう。KP10 個ナイス。オッケー。コツコツ。アミーコちゃん、風船ナイスよ。現在、部長、山田さんとバトル中です。行こう。77個。ああ、ありがとう。おはよう。よっしゃ、メガホンナイスいいよ、姫。いいよ、姫。さすが姫。ありがとう。パイニーナイス。ああ、金さん、豚ちゃん、オッケー。ありがとう。よっしゃ、ミーコちゃん、コビトナイス、オッケーよ。ありがとう。残り2分10秒秒みんなで投げて行こう。みんなで投げてこう。ここいいよ。ありがとう。はい、KP もないしよ。金メガもないしよ。ありがとうございます。行くぞ。わー、嘘だろー。嘘だろー。嘘でしょ。ありがとうございます。勝つぞ。部長、山田さんに勝たせてくれた人来た。うわー。絶対勝つぞ。はい、いいね、4個ナイス。OK、いいよ。うん。いいよ。やばっ。酔っ払いじゃん、なかなかいいじゃん、じゃんじゃん、にゃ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 、いけるぞ。まだ1分ある、差し込んでいくぞ。ありがとう、本当に、めっちゃ嬉しい。早くフォローしてくれよ。勝ったらまたねじゃないよ。よっしゃ、金メガもないと OK、いいぞ。本当にまた、ちょっと待って、終わるまで行って、私の枠が、はい、オッケー、君がもうずっとないし、いいよ。話したい、話さない。絶対、勝つぞ。ありがとう、待って。やばっ。ワンタの5倍。勝つぞ。オッケー、いいよ、みこちゃん。パンオッケー、いいよ。ありがとう。ええよ。ありがとう。行くぞ、絶対勝つぞ。ありがとう、特命さん。ナイス。ありがとうございます。どのタイミングで来てくれ、嘘でしょ。マジ嬉しい。よっしゃ、山田さんにマジ感謝。オッケーよ、感謝しかない。ありがとう。オッケーよ、ナイスアプローチ。感謝しかない。ありがとう。またねじゃないよ。行ってくれや。ちょっと。ナイスすぎる。びっくりマンボウ。うわ、すごい。びっくりマンボウ。いや、ありがとう。山田さん、勝ちました、私多分。忍法のチンポ、ツールリンポ、イェイ。よっしゃー、ありがとう山田さん、マジありがとう山田さんのおかげで、めっちゃ本当嬉しい方来てくれたんで、本当山田さんしか勝たん、ありがとうございました、ありがとうございました。おるきさん、またよろしくお願いします。またぜひ、はい、先を急ぐんで、はい、はい、頑張ってください、行きましょう、はい、またお疲れ様です。おつめどおつめど、またね、はいよ。ありがとう。俺茨城行くんやめました、やめました、もう茨城行くのやめました、やめます、もう行きません、もう終了です、もう帰ります、もう帰ります、もう帰ります。もう俺帰ります。やめます。って言えたら楽やねんけどな。行きます。はい。じゃあ、もう本当に、投げ忘れないですね。新幹線飛び乗って、茨城目指そうと思いました。たくさんアイテムありがとうございます。一旦、これにて放送終わろうと思いました。
あの時間ないんで、はいはい。では茨城に向かいます。あ、オズさん5個パン、あざす、ありがとうございます。オズさんいいよ。はい、それではまた何時間後か後に、まあ6時間後か7時間後か知らんけど、あ、この人ありがとうございます、パン。はい、それでは皆さんお疲れ様でした。ちょっと時間中途半端ですが、はい、行ってきます。お疲れ様でした。ありがとうございます。失礼いたします。いただきます。